はい、どうも、ヨネオチャンネルです。よろしくお願いします。ということで今日はね、はい、サッカーの街浦和に行きました。お、何やらさ、駅前でキャラクターグッズのショップやってますね。初出店って書いてあるね。お布団パン、あー、可愛らしいね。お布団に入った動物のなんかクッキーとかグッズが売られています。今の流行りですかね。うん、ということで、あ、こっちはねえや、こっちはそう、東口はね、広角にしよう。こんな感じでパルコがある方なんですけど、こっちはね、街ブラするにしても大きな商業施設パルコがあるだけで、裏の方はね結構住宅地っていう感じになっちゃってるんだよね。なので街ブラするのは逆口、西口の方だな。うん、そっちの方は伊勢丹とかコルソっていう大型の商業施設のほか、あのね、あの商店街とかも結構あって賑わってて、割と一日楽しめたりするんですよ。まあ当たり前といえば当たり前なんですけど、大きな駅なので、駅の中にアトレもございます。でサッカーの街だからさ、こんな感じで浦和サッカーストリートっていうね、赤一色のこうなんつうの駅の通りがあるんですけど、この奥進んで、出ることもできるんですけど、西口の方に。そうするとね、駅の真ん中にある広場の方に出ちゃって脱出しにくいんですよね。なのでこのレッドストリートは通らずに、普通に駅の正面口から、脱出したいと思います。ちょっと言い方変だな、脱出って。でとりあえず桜のシーズン、埼玉終わりましたね。山の方とかはまだ桜が咲いてないところとか多いみたいなんで、長野の方の山間部とかはまだこれからみたいで、ゴールデンウィークとかに白馬村とか、桜が開花するみたいですね。ほら、駅出てすぐに浦和サッカータウンって書いてあるモニュメントがありますね。お、サッカータウンらしくさ、ほらこんな感じ、路上喫煙、空き缶などのポイ捨てはイエローカードってね、表現の仕方がサッカーの街っていう感じがしますよね。横断歩道渡りましょう。はい、伊勢丹の中は、ここはね撮影禁止になってるんで、だいたい無理なんだよな。はい、こっちの方行って商店街がある方向かってみましょうか。今日は5時ぐらいから雨が降るみたいなんで、それまでに撮影切り上げないとなっていうふうに思ってます。ちなみにこの駅のね、高架下はこんな感じで飲食店がずらーっと並んでて、このアトレのね、一部入り口があるんですけど、この下は確かね、スタバと紀ノ国屋だったかな、あ、ごめんなさい、ツタヤが入ってますね。カフェもできる本屋さんになってますね。あ、ここはファミマなんだ。コンビニもちなみに入っております。はい、この辺割とね結構商店街っぽい感じになってて、お店も所々でいい雰囲気のところがあって楽しめるんですよね。ここはケバブ屋さんかな。はい、ケバブ出ますね。エイブルとか、エイブルってなんだっけ、不動産屋さんか。やっぱりね、ちょっと高いよね。ああ、駅前それでもやっぱ止める人いるんだから、さすが駅前って感じだよね。基本的に浦和は駅前はめちゃめちゃ駐車料金が高いです。だから僕も当然電車で来ました。こっちの方に伊東洋華堂とかがあって、駅の高架下も昔ながらのお店とか、まあいろいろ、こっち側結構昔ながらのお店多いな。ラーメン王とか、上の看板とかがちょっとなんか古い感じがしますよね。高架下の居酒屋とか結構味があって
俺好きなんだよな。夜歩ってて提灯に明かりがついた高架下の居酒屋、すごい雰囲気があって好きですね。浦和駅の下、あまりこう線路沿いをこうずっと歩いていくことないんですけど、かなりのお店が軒を連ねてますね。軒先看板とかがね、どうだろうな、結構古いお店が多いのかなっていうような感じですね。お、宇都宮線が通ってますね。まあ当たり前か、高架下だもんな。あまり奥の方行っちゃうと何もなくなっちゃうから、どっかで曲がりましょうか。もうさっきのところで曲がる予定だったんだけど、なんだかんだで、こっちの方まで来ちゃいましたね。なんかなんだこの店、小林スポーツ、あ、スポーツ用品店なんかもあるんだ、高架下に。こんな感じでずらーっと駅の下もお店でぎっしりですね。ここはなんだ、この辺で終わりかな。スーパー、なんて書いてあるのこれ、見えねえや。浦和最大のスーパー宿女クラブ、宿女クラブニューカプリ、ナイトクラブかなんかですよね。こんな感じだね。はい、曲がって街を散策してみましょう。いやー、1年ぶり、なんかちょっと新鮮な気分だね。もう結構忘れちゃった、こっちの方にいろいろショッピングが楽しめるようなところが多くあるってことはよく覚えてるんですけどね、それ以外のことはもうだいぶ1年以上もうぶらりしに来ていないので忘れちゃいましたね。はい、ところどころにこんな感じで、今日は閉まってますけど、はい、昔ながらのこうお肉屋さんとかがあったりとか、この辺はなんかあれですよね、バーとかそういうのが多いのかな。ここもバー、バルとかそういうところですよね。イタリアンレストランか、イタリアンバルかありますけど、いやピザとかあったら食べたいよね。ピザ大好き。とりあえずまっすぐ行ってみようかな。ここはワイン食堂ペコリーノ。そうですね、やっぱりバーとか居酒屋とかが多い、ここは通りになってるな。このまままっすぐ行くと浦和美術館に着く感じになるのかな。ここはさ、以前来たんですけど、クリスマスのタイミングだったかな、大きなこのホテル内に、ホテルじゃないか、美術館内、まあ、ホテルも併設されてるのかな、にエントランスに大きなクリスマスツリーが、飾られてて、とっても綺麗だなっていう風に思った記憶がありますね。ちょっとこの浦和美術館の裏側散策してみましょうか。こっちの通り結構にぎわってるんだけど、あえてちょっと外れてみましょう。ここは多分旧中山道沿いかな。多分旧中山道沿いだと思う。渡りにくいんだよねここね。ありがとうございます。信号ついてねえんだよここ。はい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 、まあ、ここはね撮影もちろんできないんだけど、まあこんな感じでレストランとかが バーがたくさん中に入ってますね。おそらくちょっとお高めだと思います。まあだいたいこういうところの
中に入ってるレストランとかバーはまあ家賃とかの兼ね合いとかもあってちょっと高めになっちゃうよね。まあしょうがないんだけどね。あと浦和だしね。お、十勝平野浦和店生ラムジンギスカンのお店。あ、美味しそう。ここ後で寄りたいわ。花はコーヒーサボーだって。カフェしてーなー。後で寄ってみようかな。あ、花輪じゃなくてカロンなんだ。カロンコーヒーサボーだ。へえ、ちょっとコーヒーしてく。ちょっと早速だけどさ、カロンコーヒーサボーでコーヒーしちゃおうか。ああ、本州初上陸。桜ミルクティーとかあるんだ。うまそう。落ち着いた店内で最高のコーヒーとこだわりのお食事を楽しみください。あ、でもどうだろう、満席かな。ああ、ということでカロンコーヒーサボーさんにお邪魔しまった。店内中の様子はこんな感じ。1階席と2階席があって、私は2階席のカウンターに座りました。落ち着いた空間で天井が高くていい感じでしょう。メニューはこんな感じ。ランチ時だったんですけど、あの食べてきちゃったので、私はランチ時だったんですがスイーツいただいちゃいました。いやー、どれもこれもねちょっと美味しそうで迷っちゃったんですけど、店員さんに聞いて一番人気の商品を注文しました。それがこちらです。黒ごまのレアチーズケーキ、めちゃめちゃうまそうだね。生クリーム、プレートもチョコでペイントしてあっておしゃれ。あとちょっと暑いから難しいアイスコーヒーいただきました。まずはブラックで。めちゃめちゃ美味しい。さっぱりしてますね、だいぶ。さあ、ケーキはどうかな。生クリームつけちゃおうか。いただきます。超うめえ。やばい、本当にうまい。ほんのり黒ごまがやっぱ効いてますね、うん、最高。ごちそうさまです。いやー、カロンコーヒーサボさん、チーズケーキ、水出しコーヒーともにめちゃめちゃ美味しかったですね。店内もね、ソファー席とかカウンター席とかいろいろあって、ずっといちゃいそうな落ち着いた雰囲気で良かったです。次はね、妻とも来たいですね。浦和美術館の裏側におしゃれで落ち着いた雰囲気のカフェ見つけちゃった。ラッキーですね。ということで駅方面、商店街が賑わってる方にちょっと戻りましょうか。あ、そうそう、この辺あの商店街、ちょっとした商店街とかそういう通りになってるんですよね。どうしようかな、こっちの方でも、まあ、こっちでいっか。そう、スタミナ餃子にゃんにゃんとかこう美味しい飲食店が軒を連ねる通りで、ここは確かあれだよね、あのお寺か神社があるんですよね。ほら、ここね、玉造院だっけ。こんにちは。驚かしちゃった、ごめんね。
この玉造院はさ、庭がすごい整備されてて本当にまるで京都みたいですよね。紅葉のシーズンとかも今はまだ、まあ、当たり前といえば当たり前なんですけど青もみじで、紅葉のシーズンになるとここもさ、あのもみじが綺麗に赤く染まって綺麗なんじゃないですかね。ここはあれかな、藤の花か何かが咲くんですかね。非常にさ、ここは本当整備されて美しいところですよね。浦和に来たらこの玉造院だからお寺かな、お寺は訪れてみてはいかがでしょうか。庭が本当に美しい。藤の季節とかいいんじゃないのかな。もうすぐか、藤って。非常に落ち着いた雰囲気でこの通りは居心地がいいですね。近くにはなんと公衆トイレもございます。最高だよね、トイレがこの街の通りに設置されてるなんて海外じゃ考えらんない。この間香港行って思ったけど本当にトイレめちゃめちゃ少ないんだよね。まあ大きな商業施設とかそういうところにはあるけど、めちゃめちゃトイレ少なくて、ぶっちゃけ怖いからおむつ持ってったからね。あの海外街歩きするときに急に催したら大変だからと思って、まあ、実際は一回も使わなかったですね。大人のおむつ持ってったけど、まあでも将来的にね、僕も年取ったらもっとね、まあ、使うようになると思うので、まあ今のうちに別に買っといても損はないかなっていうふうには思いましたけどね。まああと自然とかが多いところ行くとガチで本当にトイレがないんで、まあそういう時にもしかしたら今回買ったおむつ使うかもしれないですね。なんか1年以上前もこの通りでなんかこれ食いてピザ食いてとか言ってた気がする。これ文化財なんですよね。ああ、いやー立派なもん。あの柵で囲われてるから、ああ相当貴重なもんですよね。横にはん、誰だろう、わからないけどお偉いさんの銅像があります。さあ行きましょう。そう、ここのピザうまそうだなと思って、ああ言ってた気がするな。じゃあはい、こんな感じかな。ああこんなところでとりあえず駅の方に戻りましょうか。うん、ここはそうそう門前通りって言うんだ。はい、ここは野菜直売所、浦和の野菜直売所になってますね。美味しそうな野菜とかが売られてます。無農薬の野菜とかじゃないですかね。いいっすね。まあ当然といえば当然ですけど、駅の方に行くにつれてどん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 にぎわいが増してきていますね。まあよくあるカラオケ屋さんとかメジャーなショップも駅の近くの方がまあ、当然多いような感じです。おしゃれなスポーツ用品店もありますね。さすが浦和ですね。大宮よりもなんか浦和にあるお店はおしゃれなイメージがありますね。大宮はどちらかというと万人向けしそうな感じ、こっちは少しやっぱり埼玉の中でも
おしゃれ寄りっていう感じ、はい、そんな感じです。松本清もなんかちょっとおしゃれだし、この通りもなんか床のタイル含めて舗装された道路含めてなんか舗装の仕方がすごいおしゃれですよね。ああいい感じ。そしてお高そうなタワマンの下にカフェ、いいね。住んだら最高だよな。サンドイッチ専門店、サンドイッチ専門店とか実際食べたことないんだよな。あ、食べたことある。駅前に、駅前じゃないや、駅の中にあるサンドイッチ屋さんで食べたことあるわ。食べてました。大宮駅にあるんですよね。昔ながらのこういうお店もありますけど、おしゃれなお店がやっぱり多いですね。はい、ということで駅の方まで、戻ってきました。そろそろ終わりにしたいと思うんですけど、ちょっとこれだと少し物足りないなっていう感じがするので、そうだな、うん、どうすか、違う浦和、違う浦和とか行ってみましょうか。うん、割と北浦和とか降りたことないんですよね。南浦和はあのなんだセブンイレブンの研修があって、その研修の時に行ったりとか、他はね南浦和って武蔵野線だっけが通ってて、あのディズニーランドまで行ける電車通ってるんですよね。それで乗り換えでよく南浦和は使ってたんですけど、使うんですけど、北浦和はあまり行かないっすね。ということで次の動画は軽くね、あの北浦和散策動画にしたいなっていうふうに思います。まあちょっとあっという間な浦和駅周辺ぶらり動画でしたけど、いかがだったでしょうか。まあほとんどね僕がやってたことってカフェでスイーツ食ってただけなんだけどね。うん、あ、せっかくだから地下通ってみようか。浦和駅の西口につながる地下道通ってみましょう。ここ多分まっすぐ行くとあの浦和レッツのレッドストリートにつながってるんじゃないの。多分そうだよね。駅まで直結できる地下道、雨の日とかは本当に便利ですよね。壁が見えてきましたね。レッツのレッドストリートです。あのオフィシャルグッズが買えるショップがあったりとか、こんな感じで選手のユニフォームが展示されてますね。まあ中はちょっと撮影できないんですけど、こんな感じでショップがあります。ということでレッツストリートを通って浦和駅に戻ってきました。はい、北浦和、あまり行ったことのない駅なので行ってみましょう。ということで一旦ここでご視聴ありがとうございました。また。そう、ここのピザうまそうだなと思って、言ってた気がするな。
とりあえず駅の方に戻りましょうか、うん、ここはそうそう門前通りっていうんだ。はい、ここは野菜。